皆様ごきげんよう、ここ大野でございます。はい、今回のミニカー動画はなかなかご紹介がね遅れました。もうワイルドスピードシリーズもなんかねもう飽きちゃった感じもあるんですけどね、全然ご紹介してなかったので、これグリーン色のね、憎いやつをご紹介しようかなと思います。でダッジチャレンジャードリフトカーね、このグリーンの感じがねすごいいいですよね。で目ん玉とかもねこうしっかりできてますし、後ろもねできてます。はい、早速大野開けで開けていきましょうね。もう皆さんご存知の大野開け、普通の人はねこう前からギューッと開けるんですけど、前から開けるとねカポンカポンってね、ディスプレイここを引っ掛けてディスプレイする方にはね、大野みたいなそういう方はちょっとね前から開けると後めんどくさいんで、こうやってねここのところで合わせて後ろを開けます。後ろをねコの字にカットするんです。でここまで刃が来たらここで止まりますんでね、ここでねここで終わらせて、その次からこっからね下に向かって、あららら下に向かってギュッと、でここもね下まで行ったらここがもう終わりなんで、こんなにね刃出す実は必要ないんですよ。皆さんに分かってもらうようにしてもらってるだけでね、もうほんのちょっと出してれば全然こんぐらいね刃を出してれば問題のないというね、本体に傷がつきにくいというのも大野開けの特徴でございます。はい、こう来てね、でこっからどこだ、ここか、よし、こっから下までよいしょ、あちょっと斜めになったね、まあいいか、ここまで行ったら止まりますんでここでねおしまい。でこの字にカットします。でこの部分を蓋のようにして開けます、よいしょ。でそうするとねもうこのここが蓋のような形になって、本体がねもう出てきますね、スライドするだけで。でこれのいいところはこう蓋の形式になってますんで、こう閉めてしまえばねここ紙の摩擦で動かないんですよ。だから本体をねこうやって入れるでしょ、入れてまあ壁にねここをこう引っ掛けてしたとしてもね、ここがねこっち側からカットしないからベローンってならないんですよね、ベロベローンって。でしかもこうね紙の摩擦でね結構ね開かないんですよ、こう分かりますかね、ねいい感じでしょ、ねめったに落ちることないです。特に壁にこう引っつけた場合はこうなりますんで、もう 100% 落ちないですね。はい、ということで大野開けをね、もっとあの大野開けのだけの動画もありますんでね、あれの時は見られてください。あでこれパッケージを見てもらうの忘れてましたね、ごめんなさい。横向きにします、全体を見てもらいたいんでこうやって横向きにしますので、全部見たい方はスマホを横にしてもらえばね全部綺麗に見えます。はい、ちょっと髪が反ってるんでこう反らしてみましたけど、まあ反ってない状態、ちょっとねこう反ってるんですよ、わかるかな、こう向きでねこうまあいいや。でこの形で裏が、今この形ですね。まあこうやってこの字にカットしてもね、そんなにこれ後で見るときもね綺麗に見えますしね、こんな感じです。全部でこのホットウィールのワイルドスピードシリーズはこの10車種あるんですね。はい。ね、はい。ということで、戻しましてっていうか、もうね、パッケージは別にいいですよね。で、本体見ていきましょう。ああ、かっこいいな、この艶消しが。このね、ワイルドスピードシリーズね、他のダッチのやつも、艶消しのやつがあったんですけど、この艶消しってかっこいいですよね。テカリがなくて。でね、ここちょっとだけこれ着色してあるのかな、まあ分かりにくいんですけどね、けどすごいいい感じですよ。なんかあのこのイラストみたいにねライトが光ってない状態のそのスモーク感な感じの仕上がりになってますよね。はい、いい感じだと思いますね。ちょっと2倍にしましょうね、2倍にドン。はい、横から見た感じはこんな感じですね。ラインとかね、ここの部分が全部ね、艶消しなんですよ。わかりますよね、動画で今見てもらっていらっしゃる視聴者の方々も。で、ホイールはそのまんま着色がしてない黒の、ホイールのままなんで、ここの、まあ、ね、感じが。そうなると、ここが艶消しなんで、ここの、タイヤの
プラスチック感がかなり逆に目立つっていうのはあるんですけど、いやそれを差し引いてもすごいこう立体感があるっていうか、この艶消しっていうのはかっこいいですね。大野大好きですね。皆さんもぜひ大好きになってくださいってどういうことじゃっていうね。で、あ、真ん前から見た感じはこんな感じですね。いい感じでしょう。うまい感じにね、仕上がってますよね。いい感じ。うん。こっち側の横に。ね。で、これね、あ、ダイキャストなのか、これも。あ、これウィング後付けかなと思ったけど、ダイキャストのボディにダイキャストでついてますね。うん。ここ見たらわかるんですけどね。ダイキャストですね。で、ツヤ消しの塗装がここもされてるんで、かなりね、いい感じですよ。後ろはまあ、もうね、実際のリアルな車もこういうテールなんで、まあ、この形でね。あと、この辺になんか、エンブレムとかそういうのはないのかな。まあ、何もなくてもかっこいいのはかっこいいですね。ここのこう、ちょうどタイヤハウスが膨らんでるところに、こう、ラインがちょうどグイってこう入り込んでね、すごい立体感がありますよね。うん、かっこいい、かっこいい。あ、もうこの艶消しが大野大好きですね。うん、裏側ね、裏側は ABS ですね。まあプラスチックですね。で、プラスドライバーではございません。タイヤがちょっとね、ツンツルツンってツルツルな感じでちょっとあれですね。うん、青。で、これは2010年のマテリアルということは12、3年前に型を作ったということですね。ダッジチャレンジャードリフトカーと書いてありますね。メイドインマレーシアですね。フォルムがかっこいいですよね。こう艶消し、ほんと艶消しなんですよ。わかりますよね、これ動画で今。はーい、いやかっこいいな。まあ、大体テカテカな感じが多いでしょ。まあ、それに比べてこの艶消しの塗装はね、なんかリアリティ感があっていいですね。うん、と大野は思いますよ。はい。で、これ横から見た時にね、わかるんですけど、このちょうど下のプラスチックが、ここのね、アンダースポイラー的なものとか、こっち側もアンダースポイラーで、本体とこう質がね違うんで、まあ実車もそうですよね。実車も本体はまあ鉄とかスチールとかね、アルミとかいろいろ使われてますけど、それにこう下のね、プラスチックとかでカバーがされてますんで、もうそれと同じように作られてますんで、かなりこう実車感が強い感じですよね。いい感じです。はい。シートも一応こう中こう今見えてる感じじゃちゃんと作られてますよね。うん、手抜きはされてない感じです。これかっこいいな。やっぱりドアがね、これ開いたらかもっといいんですけどね、さすがにそこまではね求められないですけど、いかがでしょうかね。この角度から見たらめちゃくちゃかっこいいですよね。特にこのイラストと同じようなこう雰囲気がめちゃくちゃ出てますよね、これ。いいと思います。ということでね、もうさすがにこれヤマダ電機で、限定で売られてたんですけども、さすがに売り場には残ってないかもしれないですね。まあ皆様も、まあ、売り場で見かけたらこうゲットでしてねいただくと、こう満足度が割と高いミニカーに仕上がってると思いますよ。この艶消しがものは好きです。おすすめです。ということで、今回はね、このダッジチャレンジャーくんのドリフトカーのね、ご紹介でございました。ということで、皆様、ごきげんよう。
孤高のチャンネル。